お邪魔しまーす。おじさん来たよー。はあ、ここがクロールグリーンなんだ。コルより少し広いな。あの伝説の始まりになった場所、あのステージであの3人が初めて歌ったんだ。高校生の頃のケンさんがあそこに立って歌っていたんだな。天井が高いな。これでは普段より声を張らないと奥までうまく響かなそうだ。ケンさんたちは初めてのライブだというのにこのフロアを沸かせたのか。すごいな。もうアキト、昔来た時と全然変わんねえなって思ってな。まあ内装なんかそう簡単に変わるもんでもねえか。だが変わってなくてよかった。この場所じゃねえとあの日の失敗を取り返せねえからな。なんで俺はもっとあいつらみたいに歌えないんだ。憧れの場所に泥なんか塗りたくなかったな。同じ失敗はしねえ。今度は全員沸かせてやる。終わったー。細かいところまでありがとね、おじさん。それにしても驚きました。スタッフに任せずにオーナーさんご自身でここまで機材の調整をされるというのも珍しいですね。おじさんらしいね。はい。あの時はみっともない真似してしまってすみませんでした。でもあの時歌わせてくれてありがとうございました。最後まで止めないでくれたこと感謝してます。東雲くん、あの日の失敗があったから覚悟が固まりました。俺はもう二度と客を冷めさせたりはしねえ。ほらほらおじさん、もうその辺にしてよね。みんな怖がっちゃうでしょ。はい、あずさわ小羽です。よろしくお願いします。そんな。ありがとうございます。ほんと小羽はすごいんだよ。あのタイガおじさんが気に入って歌を教えてるくらいなんだから。はい。タイガさんにはいつもお世話になっていて。昔のタイガさんのことやっぱり昔から知ってるんですね。そんなに長く。
世界を？世界一のミュージシャンになるっていうのがナギさんたちの夢だったんだよ。最初はタイガおじさんが一人で歌ってたみたいで、その歌が好きだったからナギさんも歌を始めて、そしたら二人で歌で世界を取ってやるって初めての夢ができたんだってずっと前にナギさんが話してくれたんだ。そうだったんだ。今の俺たちとそう変わらない年でそれほどの実力が。そんでオーナーもケンさんたちを認めてここでイベントをやったんすか？街を変えた？そういえば父さんも前に言ってたな。この街で仲間と出会って喧嘩して笑い合って、そうやって3人でやってきたって。そっか。タイガさんもアンちゃんのお父さんも本当に町の人たちから。練習の時タイガさんと一緒にいると本当にたくさんの人に愛されているんだなって思うんです。ありがとうおじさん。父さんたちの初めてのイベントがそんなに特別なんだって正直想像できてなかった。でも父さんたちがすごいなんて生まれた時から知ってるよ。だから前に言ったことは引っ込めない。私たちは超えるよ。今日は打ち合わせだけだと思ってたけど、いろんな話をしてもらっちゃったね。あの人ちょっと怖く見えるんだけど話すと結構喋ってくれるし面倒見いいんだよね。だけど今日はごめんね小羽。だってリフレッシュできるかなって思ったのに、さっきの話聞いちゃったら逆にプレッシャーになったよね。大丈夫だよ。むしろ私さっきの話は聞けてよかったなって思うんだ。本当に？プレッシャーなんて感じてないとは言えないけど、今まではラッドウィーケンドを超えるためにはタイガさんたちの初イベントくらい超えなくちゃって思ってたの。でもそんな気持ちじゃダメだって気づけたから、あの場所でタイガさんたちの初めてのイベントを超えるっていうのがどういうことなのか私ちゃんと分かったよ。だから本当に今日は誘ってくれてありがとうあんちゃん。この町の人たちにとってクロールグリーンっていう場所は本当に特別で、私が考えたこともないような
すごく大切な思い出がこの町にはたくさんあって、あのオーナーさんだけじゃない、この町の人たちはみんないろんな気持ちでこの町の音楽に向き合ってきてるんだ。それで私もあの人たちと。今はタイガさんとアンちゃんがこの町の人たちと私をつないでくれてる。今は私もこの町にいるんだ。今日はいっぱい歩いたから足パンパンかも。そういえば白石たちはずっと街を歩いていたのか？途中でちょっと休憩したけどほとんどずっとだよ。ショップ見たりクレープ食べたりして楽しかったよね小羽。すっごく楽しかったよ。サービスしてくれたクレープも美味しかったな。おあれ、青柳くんどうしたの？いや、そう聞くと小腹が空いてきたな。トウヤも？実は私も。お前はクレープ食ったんじゃねえのかよ。うるさいな。さっきの打ち合わせで頭使ったからいいの。でも私も一息つきたいし、よかったらみんなであっちに行かない？